車のみ列車の遅れ状況につきましてお知らせいたします。ただいまこの列車は強風による速度規制の影響で5分ほど遅れて運転しております。このままの遅れで参りますと、大宮到着は13分ほど遅れまして9時26分頃、東京到着は12分ほど遅れまして9時47分頃の到着を見込んでおります。大宮駅での上越北陸新幹線のお乗り換えにつきましては、ただいま確認を行っております。大宮での上越北陸新幹線のお乗り換えにつきまして、ただいま確認を行っております。再度放送にてお知らせいたします。本日は列車遅れまして申し訳ございません。